はい、こんにちは。今日はですね、最近ね、私がね、ハマってる食べ物、このね、低糖質のロカボナッツをご紹介したいと思います。最近といってもね、このね、1週間ぐらい前からなんですけど、このロカボナッツっていうのにハマってですね、ちょこちょこ食べてます。まあ、ちょこちょこといってもね、2日に1回ぐらいなんですけど、食べております。でね、これをね、食べ始めた理由なんですけど、ビジネス系 YouTuber で有名なマコナリ社長という方の、まあ、YouTube の動画を見てた際に、なんかね、おすすめの、食材としてね、ロカボナッツじゃないや、素焼きナッツを紹介されてたんですね。で、内容がね、そのマコナリ社長って、まあ、朝食はほとんど食べませんと。で、お昼ご飯もあんまり食べないと。もうほんと少なめしか食べないと。ただね、やっぱお腹が空くので、お腹が空いた時に、こういうあの素焼きナッツを、まあ、一口食べると、結構お腹膨らんでね、腹持ちするよということを言われたんで、なんか面白そうだなと思ってですね、ちょっと食べてみました。私もね、朝ごはんはがっつり食べるんですけど、お昼ご飯と、まあ、特にね、夕食はね、ほとんどあんまりちょびっとしか食べないんで、まあ、ちょっとね、お腹がね、小腹が空く時もあるんですけど、そういう時にね、まあ、これをね、一口サイズ分ぐらい食べております。確かにね、言われてる通りね、一口食べると、まあ、それだけでもね、結構ね、お腹膨らみますし、腹持ちもいいのかな、というふうに思います。で、まあ、ちなみにナッツで、まあ、このロカボナッツっていうのを選んだのが、まあ、うちのね、近所のスーパーに売ってるっていうのもあるんですけど、ここですね、食塩と油を使ってない。まあ、特に塩使ってないんで、よくこう、ナッツとかって塩分がね、結構多めだったりするんでね、まあ、その辺気になるなと。まあ、味はね、なくてもいいかなと思ったんで、こういう、まあ、食塩とか油を使ってないナッツを、購入しました。ちなみにね、エネルギーの方なんですけど、カロリーはね、100g あたり704キロカロリーと高めなんですけど、これね、まあ、書いてる通り低糖質なんで、まあ、糖質制限とかされてる方にはおすすめなのかなと。私もね、どちらかというとね、健康診断でも、なんだったかな、なんか糖質はちょっと高めだとかっていう風にね、出たんでね、まあ、これいいかなと思ってね、食べております。はい。まあね、ぜひね、こういうね、ナッツ、おすすめなんでね、ぜひ、まだ食べたことない方はね、いないとは思うんですけど、ちょっと小腹すぎなという時にね、こういうね、ナッツはね、おすすめなんでね、ぜひ、一度皆さんね、試してみてください。はい。今日はですね、低糖質のロカボナッツっていうのをね、最近ハマってますよっていうのをご紹介しました。はい。この動画ね、今日ね、面白いなと思いましたら、ぜひ、グッドボタン、まだね、チャンネル登録まだの方はですね、チャンネル登録の方をぜひよろしくお願いいたします。はい。ではね、今日はこの辺で動画を終了いたします。ご視聴いただきまして、ありがとうございました。